ガンダムファイターになってたなんて。ミッション全体に大規模なブレ…ガンダムファイターがブレイクイン。あれ、さあ始めようぜ。最高に運命的なセッションをな。フルアーマーガンダム、まさか一面戦装置のタイプか。 サンダーボルト注意機のリオフレミング少尉。こちら、あなたの…俺は見入られたのさ。戦場で輝く、モビルスーツって魔物に。また隔壁のスイッチだ。どこかの隔壁が開いたみたい。正確な場所がわからないのは不便ね。ガトリングで一掃します。かわせるか。 脅威を取り除く。いけ、これはどうだ。このー G セルフバッテリーフルチャージ。まさかリギルドセンチュリーの時代から G がブレイクインしてくるとはな。 G だって、ガンダムではないのか。 それに君はあそこに帰ること、母だって許してくれます。Gセルフ、ブレイクアウトして帰っていったよ。彼の G、 やはりあれはガンダムなのだろうな。こっそり教えて、ハームス。なんで最初驚いてたのよ。フン、リギルドセンチュリーは宇宙世紀が終わった後の歴史なので。聞かなきゃよかった。 直撃させるか、合わせるか。ルガンダムは伊達じゃない。待たれ。くらえ。こいつは威力がありすぎる。落ちろ。落ちろ。ザ。チームマグナムを使うか。はい。直撃させるか、合わせるか。 やるな。どこにいた。おしまいだ。あった。また隔壁が開くね。これで最後だといいのだがな。なかなかやるな。 奥の隔壁が開いたんじゃない。そろそろ中枢に行きたいとこだね。直撃させるか、合わせるか。いい腕だ。行け。足止めにはなる。ザッ。 ユニコーンガンダム。アムロ大尉さん、あれはニューガンダムの。なんだって、ユニコーン。アムロレイ大尉。
確かアクシズショックの時に。私たちロンドベル隊で救出したのよ。確かに先ほど助けてはもらったが。そんなことよりもっと重要なことがあるはずだ、バナーチ・リンクス君。あ、そうです。箱の場所に行かなければ。君のことを詮索するつもりはない。だが僕たちには互いに探す相手がいるようだ。わかりました。フロンタル大佐、どうしてこんなところに。それ付きネオジオンの残党軍だよ。それ付きの新鋭待機、ブレイクアウト成功。起きろ。この程度逃がさない。これでどうか。攻撃、いけ、くらえ。やらせてもらう。やるぜ。ついっ、逃れられんよ。やだ、させるか。ファンネル、うちを。可能性とは混沌だ。不安定であるがゆえに破滅にも転じやすい。野放しにはできないな。正しさが人を救うとは限らない。それでも奴の言っていることは間違ってはいないが、正しくもない。惑わされるな。空に捨てられた者たちの思い、人の思いが光になって地球を包むのを見た。何、何の話だフロンタル。だがそれほどの可能性が示されても人は変わらなかった。第二次ネオジオン戦争のこと。何も変わらないかもしれない。でも誰であろうと邪魔するならば排除させてもらおう。フロンタル大佐、どうしてあなたはそうなんです。人は分かり合わなければ。君は危険だ。ニュータイプのありようを無防備に示しすぎる。不尊な力だ。資格もなく他人の心に押し入るのは。バナージ、その男に何を言っても無駄だ。貴様は自分というものも。バナージ君、待って。シナンジュ、ブレイクアウト。シャアに限りなく近く、何一つ似ていない男か。アムロさん、決着は俺がつけます。やらなきゃいけないんだ。タイとバナージ君はブレイクアウトされない。チサクラ、ここから脱出する方法は。ここにエネルギーを供給してるジェネレーターを破壊するのが早いね。数は3つだな。マーカーを出します。アムロ隊員、バナージ君、小隊長、行きましょう。こ、ジェネレーター発見。って、よし、破壊成功。次行ってみよう。よし、このまま行けば直撃させる。さすがだな。どこにいた。ふっ、当たる。これはどうだ。歪んだもの、伊達じゃない。ザ、これでしまいだ。実は威力がありすぎ。歪んだものは伊達じゃない。くらえ。あ、直撃させる。その程度では俺は倒せん。ザ、行動破綻は把握した。いけ。ガトリングで一掃します。違う、破壊する。当たる。このリードマグナムを使う。くらえ。かわせるか。キャプテンガンダムはどこだ。戦況を報告しろ。ああ、麻薬
欲しいガンダム出てきちゃったわ。フルアーマー、いや、ヘビーガンダムか。そういう貴様はガンイーグルではないか。いや、違うな。貴様らのような戦友ができて俺は満足だぜ。ご満悦で帰っていった。ブレイクアウトしてくれてよかった。あのまま残ってたら絶対問題が起こるよね。何が始まると？第三次戦争。そこだ、直撃させる。くらえ。さすがだ。ビームマグナム。当たれ。かわせるか。こちらが上だ。直撃させる。勝者ではない。コズミックイラのフリーダムガンダムだ。小隊長さん、僕は行かなくちゃ。アムロさん、またどこかで会えたら。くらえ。破壊する。フリーダムガンダム、ブレイクアートを確認。人為的な革新、空に適応するための進化か。コーディネーターとナチュラル、そしてスペースノイドとアースノイド。かわせるか。いけ。これはどうだ。当たる。すごい。ザ。このジェネレーターも DG 細胞まみれね。エネルギーを吸い取ってるんだよ。ジェネレーターの破壊成功。最後のポイントへ向かってください。わかった。そこ。いや、抵抗する。これでしまいだ。迷いはしない。さあ、足止めにはなる。当たれ。これはどうだ。沈め。ここが最後のジェネレーター。これさえ壊せば。かん。よし、今ので全部。さくら、これでデビルコロニーを止められるのよね。待って、新たなブレイク反応が出てきた。そんな、まだ敵がいる。場所はこの奥。かなり大きい反応だね。デビルガンダムに当たるものか。それとも、デビルガンダムそのものか。悪魔の名をつけられたガンダム。いい気持ちはしないな。直撃させる。これはどうだ。いけ。かわせるか。ルガンダムはだけじゃない。
が邪魔をするな。直撃させる。これでしまいだ。なんか丸っこいヒゲが生えたガンダム？どこのガンダムファイター？ターン A ガンダム。すべての歴史の果て、西暦の時代に掘り出された異物か。あれもガンダムだが、ブレードアンテナの位置が。そのガンダムには、僕の未来もまた一つの可能性なんです。実はモビルアーマーか。無人機だが、嫌な感じだ。なんだ、殺気がない。プログラムなのか。お二人さん、その通りだよ。このモビルアーマーは無人機。敵、いや、人間を殺傷するためだけに作られた天使の名を冠する自立型の殺戮兵器。まさか天使ハシュマルが悪魔デビルガンダムの代わり？もしそうなら、それがブレイク現象だけど、どうやら間違いです。ビームの効きが悪い。アイフィールド、いや、ビームコーティングか。タイさん、あのモビルアーマーの装甲はナノラミネートアーマー。ビームを弾くんです。近接戦闘や実弾での攻撃を中心に装甲強度を弱めてください。了解です。待て、バナージ、モビルアーマーの動きが。なんだ、俺はユニコーンを狙ってる。バナージ君、どうかしたの？大丈夫です、これぐらいなら。ハシュマルがユニコーンガンダムを警戒しているように見えるが、戦闘中も何かを学習しているというのか。厄災戦のモビルアーマー、やはり侮れないのね。使うぞ。当てる。直撃させる。これはどうだ。耐えろユニコーン。正確に影響が出てるの？バナージ君、多分 NTD システムがバナージ君の感情に、怒りに反応してるんだ。人の思いを感じ取る兵器と
一切の感情を排除した兵器の対決か。感心してる場合じゃないでしょ。アムロ大佐、バナージ君がシステムからパイロットへの干渉。バナージ、ユニコーンは大丈夫なのか。なんとか抑えます。心のないマシンになんか負けられない。人の心か。バナージ、ガンダムは必ず答えてくれる。信じるんだ。ユガンダムは伊達じゃない。威力ありすぎる。なめるな。沈める。そこだ。動きだけでも乗ってくれない。死ななければダメだ。ユニコーン引っ張られるな。こらえろ。バナージ君、このモビルアーマー、無人機の挙動とは思えない。明確な意図を持ったシステムです。人間を殺すためだけの。このモビルアーマーが作られた理由、彼は感じ取っているんだ。なんだって。憎しみをシステム化したらもう歯止めが効かなくなるぞ。その通り。その結果がポストディザスト。モビルアーマーボロボロになってきた。もう少しだよ。ユニコーンガンダムは大丈夫なのか。バナージ、無理をするな。ユニコーン、お前は人の心を、悲しさを感じる心を知る人間のために作られたんだ。手掛けるぞガンダム。このマシンには俺に私たちも私たちの戦いに臨むためにね。お疲れ様です。ありがとうございました。どこもかしこもか。でも確かに世界ガンダム、それはあるかもね。バナージ君の言う、どちらもサイコフレーム搭載のモビルスーツ。生体コアをハーメス、あなたが管理システムに操られてた頃は鼻つまみメガネ、しかし赤メガネ。俺のやんちゃ時代を掘り起こさないでほしいものだ。今回のこのあたり、なるほど。